expected others for pre-boarding. If you wish to boardご搭乗の際お気づきかと思いますが、今日は鬼滅の刃ジェット2号機で那覇まで参ります。ここで副操縦士の川野丹次より一言ご挨拶いたします。ご搭乗の皆さん、副操縦士の川野丹次郎です。鬼滅の刃ジェットへようこそ。ねつこ、お客様をご案内しよう。ねつこちゃん、俺も一緒にお客様をご案内するよ。おい、荷物は積み込んだぞ。俺は外に出てるからな。ありがとう、伊之助。飛行機とどっちが速いか競争するぜ。いや、飛行機に勝てるわけないだろ。ご搭乗の皆さん、お待たせしました。それでは俺たちと一緒に出発しましょう。
1番